こんにちは、バイオハザード7。今回はエンドオブゾイをプレイしていきたいと思います。 Not a Hero から数週間後、ジャックの兄ジョーに新たな脅威が迫る。誰だよジョー。無敵の拳で全てを打ち砕き、一家の悲劇に終止符を打って。はい、打ってください。 New Gameノーマル。どこだ。ああ、最後のシーンだ。血清を使った。あと1本しかない。いいんだ、逃げるなんて考えがバカだった。誰か治療できる人がいるはず。ここが私の家、ここから離れられないんだよ。助けを送る。そんなのいらない。誰も助けになんか来ないくせに。お、どうした。沼地で。待って、エブリン、お願い。そういえば親父と一緒に出てきてたもんね。待て、ん、この子たちあいつら何してやがる。間違いない、ゾイ・ベイカーだ。まだ生きてるぞ。本部に連絡しろ。今ゾイって言ったか。あんたここの人間か。ゾイに何をした。おい、我々が助けに来たから。てめえらゾイに何しやがった。あんた、なんだ、どうせやめろ。なんてこった。ゾイ、お前こいつらに一体何されたんだ。こんなバカなキャラ操作したくないんだけど。信じてくれ、俺たちは助けに来た。嘘つき、そんなもん信じられるか。そうだろう、あんな武装ヘリに乗って何が助けに来ただ。あんたは誤解してる、そうじゃない。てめえらが何者かは俺には分かってんだ。ここらの化け物のことも知ってんだろ。教えろ、奴らは何なんだ。何を言ってるんだ、あんたは分かっちゃいない。分かっちゃいないだと。その子を見ろ、見ろ。そいつは弟の娘で俺の姪っ子なんだよ。こいつは俺の大事な家族だ。だがてめえは殺そうとした。それだけは絶対に許すわけにいかねえ。頼む、聞いてくれ。その子は感染して死にかけてる。このままじゃ俺たちも死ぬ。その子と同じように死ぬんだよ。こいつはまだ死んでねえ。てめえ助ける方法を知ってんだろ。教えねえと外のやつは。分かった、言うよ。薬がある。嘘つくんじゃねえ。嘘じゃない、本当だ。治療のためにその子を連れて行く途中だった。それをあんたに邪魔されたんだよ。今も仲間は俺たちを待ってる。どこにいる。森の中の古い小屋だ。ここからそう遠くない。なんでこんな頭おかしいジジイ操作しなきゃいけないの。一気にやる気なくなったわ。気分悪。ワニ寮から戻る途中、森で妙な連中を見かけた。密猟者なら縛り上げてやるつもりで近づいたら、でかい爪と牙で襲ってきやがった。あんな化け物がどこから来たのか知らんが、どうせまた政府が何かしくじったんだろう。出なきゃ大学のインテリどもか、外国のテロリストか。最近飛び回ってるあのヘリも怪しい。
お前の家族のせいじゃないかよ、全部。てか家族の家に行かないの、あそこの家行かなかったのかよ、そんなことがあって。必ず直してやるからな。お前は俺の家族だ。あいつと言ってること一緒じゃないかよ。頭おかしい。ジョーのサバイバルマニュアル、沼に現れた化け物と戦う時の心得を記したジョー手製のマニュアル。ジョー・ベイカー、化け物どのもと戦う時の心得、その1、連中ボディは丈夫だが頭は脆い、殴るなら頭だ。その2、化け物に左右のパンチを連続ヒットでぶちのめす。左右右の連打で素早い連続ジャブ。右左右から一人左ストレートでノックダウンアウトだ。よくわかんねえ。その3、奴らが倒れたら頭を踏みつぶしてとどめを刺す。その4、こちらに気づいてない間抜けには背後からしゃがんで忍び寄れば簡単に始末できる。なくならないの？てかなんでこんな荷物持てるんだよ、最初から。ナックル、生身の拳、左クリックで左手攻撃、右クリックで右手攻撃ができる。なんでこんな頭おかしいキャラをプレイヤーにしたんだよ、トシ。気分悪い。ほとんど感染者と変わんねえじゃないかよ、こんなやつ。顔まで変えて悪趣味だな。レフトライト、ああ動きすぎだよこいつ。フィニッシュブロー、素手の状態でコンボ4発目を発生させる。これ動きすぎてできないよ、やりにくいわ。右左左、まあいっか。芋虫合成、虫、特殊な液体と合成することで体力を回復する薬を作成できる。そのまま食べても体力をわずかに回復する。何それ、回復薬、何それ、ハーブでいいじゃん。なんでこんな異常者をプレイヤーにしたんだよ。まあ虫食うのも異常っていうのもそれはそれで失礼か、そういう文化に対して。出てきやがったな。うん、あ、いたいた。クソ野郎めが、お前らみてえなやつを殺すのは素手で十分だ。めちゃくちゃだな。ムカデ、何もあの家族ってもともと虫食ってたの、もしかして感染したからじゃなくて本当にごちそうだったってこと、虫が。そういうことなの。いねえか。ん、いたいた。見つかってんじゃん。どこどこ、いた。お前生きてんのか、また。もうちょっと分かりやすく死んでくれないかな。破壊する、めちゃくちゃだな。攻撃のエフィジーの所持数に応じて攻撃力が上昇する。
エフィジー、呪術に用いられる不気味な人形、所持数に応じて攻撃力が 1% ずつ上昇する。ってことはやっぱりそういう家なんだ、そういうところなんだ、ここは呪術がどうとか、もともと感染でおかしくなってたってわけじゃないんだ。ムカデ、咲かないんじゃん。ん、隊員がやられてる。 E 型感染治療薬、もうやられてんじゃん。しかもなんで骨になってんの、もう早くない？くそ、どうなっちまってんだ。はっきりしてもっと、やられたのかやられてないのか、なんもないのか、行き止まり。あ、よくジョーの家って、だからこの一家がいるから、もともと人が寄りつかなかったんだ、おかしな一家がいるからってことで。いっぱい来てるんだけど、なんかすっげえいっぱいいたんだけど、ブオンじゃないよ。おいおいおい、しつこいなお前。何体いんだよ。お前踏んだだろさっき。倒れただろ木が。なんか燃えとるぜおい。なんだ。おいおい嘘だろ。ワニがいいんだけど。どうなってんだよここ。ゾイ。咳してる。元気だな。あんた大丈夫。大丈夫だ、今助けてやるからな。いいのそんな適当に打って。服どうしたんだよ。どうなってんだよ、なんで効かねえんだよ。薬が足りないんだ。それだけじゃダメだ、完全に治すためにはもっと薬がいる。野営地に薬がある、俺を解放してくれ、連れてってやる、頼むよ。いや、エイキ、すぐ隊員殺すな、バイオは。え、見てなかったよ。ゾイを連れ出さねえと。大丈夫、装備もらってこうぜ。左利きなんだ、この持ち方は。なんだ今の。一体何がどうなってやがるんだ。クトゥルフが出てきたんだけど、なんもね。なんでこんな火がついてんだ、あいつ火使うのか、あの敵は。
大丈夫だぞゾイ。立ってる。元気だな。そったりめがい。